SCP-2558-J-7-1 こと、スプリンクルス、研究員が実験エリアの扉を偶然バタンと閉めた直後。SCP-2558-J-7-1 スプリンクルスの閉生時。アイテム番号 SCP-2558-J オブジェクトクラスユークリッド特別収容プロトコル全対象が突然音が出たり動いたりしない遊具に囲まれた快適な室温のゆっくり動く自動給餌機が配置された部屋に収容されています。レベル1以上の全職員は SCP-2558-J と触れ合う許可が与えられていますが、部屋から移動させるのはあまりお勧めしません。SCP-2558-JEX は収容室が耐火性、耐爆発性の壁であること以外は同様の方法で収容しています。説明。通常、SCP-2558-J は数種類の子猫たちの群れに見えます。一般的にほとんどが親しみやすく、人間と互いに愛情豊かな触れ合いをします。驚いたり恐怖を感じると、サッカーボールのサイズにまでさっと毛を膨らませます。彼らの目は毛玉を通して見え、近くにいるものすべての母性本能をくすぐり鳴き声を出し始めます。これには聴覚に障害を持つ人間も含まれます。SCP-2558-J の行動範囲は転がっていける範囲に制限されますが、毛玉状態ではたとえ乱雑な環境下でも驚異的な俊敏さを発揮します。いくつかの種類では毛が長くなる、アレルギー性が低下する、手榴弾になる、ホイ参照、ハズムなどが観察されています。ホイ、いくつかの SCP-2558-J は財団職員によって引き取られました。引き取った職員たちは世話、給餌、SCP-2558-J を驚かせない玩具、ノイズキャンセラーを使った静かな遊び場について指導を受けました。SCP-2558-J は得意能力を危惧させる以上に子猫であることによって人々の気を紛らわせる能力を示しました。ユークリッドへの再分類が提案されました。2009年4月21日、ライツ博士によってユークリッドへ格上げされました。2009年4月24日、SCP-2558-J と、削除済み、を、ファインにセットした SCP-914 に入れる実験を実施したところ爆発性のある SCP-2558-J が生まれました。これを SCP-2558-J-EX とします。2009年4月28日、オフアイブの正式に申請された SCP-2558-J、特に SCP-2558-J-EX の軍事利用化は議論の末取りやめになりました。今後、軍事目的の実験、使用は認められません。SCP-2558-J-2-1 こと、ミスター T。SCP-2558-J-5-1 こと、ここ。左から SCP-2558-J-EX-24-1 マシュマロ SCP-2558-J-6-1 ミネルバ SCP-2558-J-8-1 キャットマン SCP-2558-J-12-1 ミスフルフキンズ SCP-2558-J-4-1 オリバーSCP-2558-J-13 こと、アントン。